こんにちは、白井ミュージックの白井俊光です。今回ご紹介するのはこちら、パイセの2002の18インチクラッシュのご紹介です。白井ミュージックではシンバルはどうしても個体差が出るため、この、ね、音のシンバルが買いたいということができるようにですね、こちらのインフォメーションボタンですね、丸 I というインフォメーションボタンから、このシンバルが買えるようにですね設定してありますので、このね、ピッチ感、このシンバルが欲しいという方はぜひポチッとしていただけると嬉しいです。では、音の方を聞いてみてください。どうぞ。はい、いかがだったでしょうか。もうマルニーのこのディーンという響きは気持ちいいですよね。いろいろこうギターのこう高域のさらに上をこうソーンとこうね行く感じで、割とねバックのバンドの人もロックとかやるときにこうガーンって行くとこう頭の上からスコーンとこうねアクセントが飛んでいく感じで気持ちいいと言ってくれることが多い、2002です。まあジルジャンとパイステというのがきっとねシンバルの中でこう2つの大きなキャラクターだと思うんですけれども、やっぱり名曲をいっぱいね、生んでます。やっぱりマルニーのイメージってね、もういわゆるレジェンドドラマーたちがいっぱい作ってくれているので、そこに乗っかってですね、かっこいいサウンド出していただけたら嬉しいです。ということで今回ご紹介したのはパイステの2002 18インチクラッシュのご紹介でした。白井ミュージックの白井俊光でした。